いしょ。ベラちゃん、映ってるかな。はい。はい、逃がしましょう。魚がいるってのは分かったね。これで。はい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 。ほい。はい、場所移動してきたんでまたやってきます。
はいはいはい。カサゴが釣れてました。ほい。あー、飲み込んじゃってるな。はい、カサゴちゃん。さあ行くぞ。よいしょ。どこ行った。お、ちっちゃい。あ、生地があったか。いやー、でもちっちゃいんで、ちょっとちっちゃいんで逃がさなあかんっすね。かわいそう。はい、かわいそうなんで。もう少し棚上げるか。ベタなぎだな。よいしょ。どうだ。アジか。アジだな。アジか。ほい。アジです。よいしょ。はい。アジちゃん。取れてっかな。よいしょ。元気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 ね。